お嬢様、大丈夫っすか？ああ、まあ、大丈夫なわけないか。お嬢様、一応これ、食事持ってきたんで、食べれそうな時は食べてくださいっす。まあ、いらなかったら置いといてくれていいんで。うっす。なあ。まあ、なんて言ったらいいのか、わからないっすけど。俺はそばにいますから。何かあったらいつでも呼んでくださいっす。じゃ。お嬢様のおじい様が亡くなってから、もう1週間か。ずっとあの調子だ。両親のいないお嬢様にとって、おじい様が唯一の家族だったからな。無理もないか。泣いててくれた方が安心なんだけど。ああもぼーっと天井を見つめてると、逆に心配だ。さすがにこんな時に、ちょけたことなんてできないからな。お嬢様が元気になるまで、気長に待つしかないか。ん？お嬢様、体はいいんすか？今日は、ここで食べる？ああ、よかった。はい、もちろん。すぐにシェフに作らせるっす。おーい、シェフ、料理、3秒な。これでオッケーっす。パワハラじゃないっすよ。コミュニケーションですよ。昔、仲間内では大体こんな感じで。お嬢様がそう言うなら気をつけるっす。でもよかった。食欲が出てきたんなら。お嬢様。その手首の跡なんすか？こら、後ろに手回すなよ。これ、引っかいたんですか？痛いでしょ。衝動的にね。それで、自分の体傷つけるくらいだったら、俺のこと殴ってください。いくらでも、衝動的でも、破壊的でも、愉快的でも何でもいいから、俺にぶつけてください。いいっすか？じゃあ、お嬢様。せっかく起きたんす。飯食い終わったら、久々に散歩でも行きませんか？おー、到着。足疲れてないっすか？海、夜に来ると、なんだか違う感じがしません？昼間の海は意外と見ることはあるけど、こう晴れた夜の海で揺れる波と水面に映る光。こういうの見るのも悪くないっしょ？誰がロマンチストだ？お嬢様を元気づけようと。
すみません。ああ、いや。木とかは別に使ってないっすけど。ん？うわっ！冷てえ。やったな、お嬢様。おりゃ！俺に喧嘩売るとはいい度胸っすね。叩きのめしてやりますよ。ああ、疲れた。ああ、お嬢様、ちょっと休憩。少しは元気になったみたいでよかった。お嬢様、ちょっと、ジュース買ってくるっす。危ないんで、あんま遠くは行かないでくださいよ。はあ、まあ、自販機すぐそこだし、問題ないか。よいしょ。お嬢様。今夜になって、途端に元気になったように見えるけど。あれ、多分から元気だよな。お嬢様に雇われてから5年。あんなに落ち込んだお嬢様、初めて見たし。所詮、学のない俺に、できることなんてこのくらいしか。なんだこれ。内ポケットから出てきた。あ？え？はぁ、はぁ、お嬢様！いない。どこに？なんだよ、この。まるで遺書みたいな手紙。いつの間に。あ、これ、お嬢様の靴。お気に入りの。お嬢様！何やってんだ！バカ！クソ！間に合ってくれ。頼む。家族を失ったお嬢様の苦しみが、俺に完全にわかるわけじゃないけど。お嬢様には俺がいるから。だから、こんなバカなこと。海から上がったら、絶対に叱ってやるからな。お嬢様！くそ、しっかり！やばい。意識がなくなってる。お嬢様！ふざけんな！主のくせに、執事を置いていくのか！くそ。呼吸も止まってる。うん。しっかり。お嬢様。頼む。お嬢様、戻ってこい。家族なら俺がいるだろう。もう私には頼れる人がいない。調子に乗んな。てめえは俺を頼ったらいいんだよ。一生。俺が何とかしてやるから。だから戻ってこい。
呼吸が戻った。すぐに救急車を呼びます。お願いだ。それまで耐えてください。お嬢様。まずは正座しましょう。って。嘘ですよ。生きててよかった。なんで、あんなことしたのか。まあ、いいっす。生きててくれたなら、もう。でも、一つ確認すけど、もう、あんなことしないって、信じて、いいんすよね。俺は、お嬢様のこと信じてるんで。なんでこのタイミングで泣くんすか。お嬢様の涙、初めて見たかも。辛い時くらい、涙は見せてください。俺はお嬢様と一生一緒にいる。これは家族じゃないんすか？血縁関係とか、そういうのいいでしょ。大事なのは今だ。次。また死にたくなったら、俺に教えろ。その時は、一緒に死んでやりますから。だから、勝手に行くなんて、そんなことはやめてください。いいですか？お嬢様。